台風10号が週明けにも東日本に近づく恐れがあります。非常に強い台風10号は沖縄南大東島の南の海上にあってほとんど停滞しています。台風に近い大東島地方では台風からのうねりが入り、すでに大しけとなっています。台風10号周辺では海水温が高く、今後さらに勢力を強める見込みで、あさってには猛烈な勢力となりそうです。あさって以降は次第に東寄りに進み始め、週明けには東日本に接近する恐れがあります。今後の動きに注意が必要です。